ジャンキーウェは、チリのロスラゴス州のジャンキウェ県にある都市。この都市は、マウリン川が始まるジャンキウェ湖の西岸にある。プエルトバラスの 7km 北、フルキジャールの 19km 南にあり、チリ高速道路後で両方の都市に接続されている。1968年6月19日、政府は、ジャンキーウェ自治体を創設する法律を交付した。国民議会によると、 クリオフォン・ミューレンブロック上院議員は、この自治体を始めることが特に重要である理由は、主にこの地域で観光を発展させる必要性であると述べている。この自治体の人々はドイツ語の方言を話す。国立統計研究所の2002年の国勢調査によると、ジャンキーウェには420.8平方キロメートル16,337人が住んでいる。このうち、 12,728人が都市部に3,609が農村部に住んでいる。人口は1992年から2002年の人口調査の間で13.6%増加した。自治体としてジャンキーウェは管理士議会が率いる地理の管理部門第3レベルであり、市長は直接4年ごとに選出される。二千八から二千十二年の市長は ジュアン・バスケス・バスケス。チリの選挙部門において、ジャンキーウェは、フィデル・エスピノーザとカルロス・リー・コンドーと共に56、選挙区の一部として、会員として表されている。以前は、この地域にドイツ語学校ドイツ州例ランクイーフ笛があった。ありがとうございます。